角田裕樹のチームメイトとしてアルファタウリのドライバーとなったニック・デフリース。角田にとっては来季のシート獲得を目指す上でも重要になってくる存在です。デフリースとはどのような人物なのでしょうか。ニック・デフリースはオランダ出身のレーシングドライバーです。1995年生まれの28歳で F1 ルーキーとしては遅咲きですが、過去には F1 の下位カテゴリーである F2、そして電気自動車の F1 と称されるフォーミュラ E の両方でチャンピオンに輝いた経験を持ちます。デビューのきっかけとなったのは2022年 F1 第16戦イタリアグランプリでのこと。当時デフリースはメルセデスのリザーブドライバーを務めていましたが、メルセデスとパートナーシップを結んでいるウィリアムズのアルゴンが FP3 を前に盲腸のため欠場することが決まり、急遽代役として出場することになりました。そして決勝ではリザーブドライバーにもかかわらず見事9位入賞を果たし、一躍注目を浴びます。ウィリアムズのもう1名のドライバーであるラティフィがシーズン16戦目にしてまだノーポイントであり、能力の差を見せつけた形になります。当時アルファタウリはレースドライバーであるガスリーのアルピーヌへの移籍が噂されており、その空いたシートに誰が収まるのか取り沙汰されていました。デフリースの活躍は絶好のタイミングでアドバイザーであるヘルムート・マルコの目に留まり、アルファタウリのシート獲得へつながったのです。そんな経験豊富なデフリースは開幕前から即戦力として期待されており、アルファタウリでデビュー3年目を迎える角田にとっては絶対に負けられない相手となります。またデフリースにとっても28歳でやっと掴んだ F1 デビューであり、勝負のシーズンであることは間違いありません。さて2023年のシーズンが始まり、これまで5戦が行われました。デフリースの活躍ぶりはどうでしょうか。前提として今シーズンのアルファタウリのマシンは競争力が非常に低く、全チームの中でも最下位に近いポテンシャルであると認識されています。これまでのところデフリースは予選決勝の結果でほとんど角田に負けており、現在ノーポイントとなっています。やはり経験豊富とはいえ F1 の中では新人です。そう甘くはないのでしょう。対する角田は過去5戦全てでポイント争いに絡んでおり、弱いマシンながらこれまで2回の入賞を果たしています。3年目を迎え成長を遂げていることが分かります。2人の明暗が特に際立ったのが先日のアゼルバイジャングランプリです。まず予選デフリースはウォールに突っ込みクラッシュ、そのまま Q1 敗退となりました。対する角田は今シーズン初の Q3 進出を果たし8番グリッドを獲得しました。続いて翌日スプリントシュートアウトの SQ1 ではデフリースがコーナーを曲がりきれなかったことによりイエローフラッグが出されます。角田はこのイエローフラッグとその後のローガン・サージェントのクラッシュによる赤旗の影響を受けてタイムを出せないまま SQ1 敗退となります。つまりデフリースとサージェントに邪魔された形となったのです。続くスプリントレースではスタート直後にデフリースが角田に接触、フロントウィングを破損した角田は壁にぶつかりリタイアとなります。ちなみにこのレース後方からのスタートとなるアルファタウリ勢が得点に絡む可能性は低く、順位を争うことよりも翌日の決勝に向けて周回を重ね、より多くのデータをチームにフィードバックすることの方が重要であったでしょう。ここでもデフリースは角田を邪魔した形になります。さらには決勝角田はスタート直後に10位となり、すぐ後ろに迫るマクラーレンのピアストリを引き離すことが勝負の鍵となっていました。周回を重ねピアストリを DRS 圏外まで引き離し、ピットストップもスムーズに終えた直後のこと、デフリースがクラッシュしセーフティーカーが出動します。幸い順位に影響はなかった角田ですが、これによりライバルたちとの差がなくなってしまいます。そして案の定セーフティーカー明けにピアストリが勝負を仕掛けてきます。何度も抜かされかけたものの10位をキープした角田、またしてもピアストリを抑え込まなければならない油断のできない状態が続きます。結果的には角田がミスのない走りで最後までピアストリを封じ込め10位を死守しましたが、デフリースのクラッシュは厄介なタイミングだったと思います。
この3日間でクラッシュを連発したデフリース。海外の F1 ファンは SNS で彼は新たなラティフィーだ、いやラティフィーはチームメイトの邪魔をしないからマシだ、フォーミュラ E チャンピオンなのに市街地コースでクラッシュするなんてなどといった書き込みをしていました。デフリースは本来の実力を発揮できていないのでしょうか。デフリースのこれまでの活躍を振り返ってみたいと思います。まず昨年代役で出場し見事9位に入賞した F1 イタリアグランプリですが、この時はデフリースにとって有利な点がいくつかありました。1点目、モンツァサーキットは直線が長くストレートが速いウィリアムズのマシンに向いていたこと。2点目、予選では13番となったが多くのドライバーが PU 交換などの理由でグリッド降格となり、決勝では8番グリッドからのスタートとなったこと。3点目、8位集団が 4,5 台の団子状態となり後続車からオーバーテイクされにくい状況だったこと。4点目、残り5周のところでセーフティーカーが出動しセーフティーカー先導のまま最終ラップを終えたことなどです。もちろんデフリースのスキルがあってこその入賞ですが、ラッキーな要素もあったと言えるでしょう。またこれまでチャンピオンとなった F2 とフォーミュラ E ではどちらも参戦の初年には目立った成績を上げていません。デフリースは力を発揮できるようになるのに時間を要するドライバーだと考えられます。ちなみにデフリースが F2 に初参戦した2017年ドライバーズランキングの1位はシャルル・ルクレール、翌2018年の1位はジョージ・ラッセルで2人とも初参戦の年に F2 チャンピオンに輝いています。現在 F1 のトップチームで活躍する彼ら、やはり F2 時代から格が違いますね。デフリースは参戦3年目の2019年に F2 チャンピオンとなっています。この時ランキング2位は同じく3年目となるニコラス・ラティフィーでした。ついでに言うと翌2020年には角田が F2 に参戦しドライバーズランキングでは2位に1ポイント差の3位。この活躍により翌年の F1 デビューを獲得します。アルファタウリのチーム代表フランツ・トスト氏はルーキーが F1 に馴染み力を発揮できるようになるまで3年は必要と折に触れ発言しており、実際に 1,2 年目とマシンの扱いやメンタル面の波が激しかった角田のことを擁護していました。ただしレッドブルの育成プログラム出身の角田とは異なりデフリースには即戦力となることが期待されているのは明らかです。来季のシートを獲得するためにはチームメイトに勝つことが最低限必要となるでしょう。競争力の低いマシンなのが厳しいところですが、今後のデフリースがどのような結果を出してくるのか引き続き注目したいと思います。